自動車へはこちらがおります。やむを得ず急ブレーキをかけることがありますので、鉄につり革におつかまりください。医学診療科のアイメディカルクリニック前でございます。手作りの惣菜と新鮮な肉の店、みなこへがこちらでお降りください。Okay, that's